みんなついてきて。どちらのつづらがお好みでちか。この際確実に仕留める。今のうちに準備。戦いですか。野球入れるか。投影開始。しっかり見たぜ。今のうちに準備だ。運命ですか。それはいつか来る兆しの星。誰に呼ばれるまでもなくあなたが星をかざすでしょう。アラウンドカリバそこに至るはあまたの剣才。気づきに気づいた刀使い。八重垣作るは戦士の刃。散ったら成仏していきな。円弱抜刀術前で癖が悪くてお仕事でごめん。もちやります。下がってな。ここでまっすぐ。どちらのつづらがお好みでちか。これそうスズメのクリンク。せい。ごめん。行くぜ。やってやるぞ存分に。さあ一斉に前へ行く。この一人で仕事をする。癖が悪くてスズメあなた灯籠流し命が取りません。その二枚舌は許しません。つづらの道行きこれにて閉店。もうやだ。ごめんなさい。I am the bone of my soul. So unlimited blade walks. 大したことはねえな。こお仕事で先に存分にあがくがいい。まあ待て、盤面を見てやる。よく水郷よな。裁きの時世界を裂くは我が怪利権。けよ馬エリシはっ思い上がったな。まあいだたわけ。円弱抜刀術前でお土産はこちらです。この際確実に仕留める。スズメのクリン。くだらん水郷よな。足かせをくれてやる。そこだ。思い上がったな。まあいだたわけ。ごめん。スズメのクリン。疲れたのなら休む。俺は過労死などせん。よくはくだらん。なくせないものを
命は混ざり固まり万象を織りなす星を生む。死して敗せよエヌマエイシ。君臨するとはこういうことよ。ついに完成ですね。おめでとうございます。